ここでね、押さえておきたいポイントで、このステップ1のプロンプトのキーポイントとなるのが、重要ルールというところなんですよね。これをね、自然と作ってくれるので、かなりやっぱクロード優秀だなというふうにいつもながら思っています。このね、ステップ2のプロンプトについては、入力してもらうところはもう一切ないので、このまま、どうも、トルです。今回の動画では、AI 時代において、多くの人から選ばれて、多くの人から読まれて、多くの人から好まれる記事、こういったものを AI で作ってみようというテーマでお伝えしていきたいと思います。現在、検索離れという言葉がね、結構目立つようになってきて、これ何かというと、検索するより、もうそもそもね、AI に聞いてしまえということなんですよね。こういった現状の中で、じゃあどうやって読者の皆さんに自分の書いた記事をね、読んでもらうか。これをね、紐解きながら、実際にね、プロンプトを使って実演していきたいと思います。ここで、ちょっとね、YouTube の動画を紹介したいと思います。これ、ノートの、中枢におられる深津さんが出演されている動画なんですけれども、ここでこんなデータが紹介されていました。日本版の AI 引用元ドメインということで、ノートって AI からかなり引用されてるんだよっていうことなんですよね。これが、示されていました。で、それに伴っていろんなね、細かいね、コンテンツ作りのノウハウなんか、テクニックとかね、ポイントなんかも、解説されていましたので、ぜひね、こちらの動画もご参照なられるといいかなと思います。URL ね、概要欄に貼っておきますんで、そこから、参考になさってみてください。それで動画の内容をね、私なりにちょっとざくっとまとめたんですが、何が言いたいのかというと、結局ね、AI 時代に読まれよう、読んでもらおうとするのであれば、やはり個人の方なんかは特にね、ブログを作るよりも、もうノートにね、書いた方が、やっぱり効率がいいというか、確率が高まるということなんですよね。それで、じゃあノートでおすすめになる。基本ね、ノートでおすすめにされないと AI にもね、引用されませんので、ノートでまずおすすめされるにはどうするかというと、一時情報とか体験ベース、こういった内容を盛り込んだりとか、何かをやった時のね、プロセスだけではなくて、失敗とか成功とか、その時の感情とかね、こういう、動きがあるような記事、これを書いていくですとか、もちろん、煽ったりとか、他人を攻撃したりとか、そういうことがないコンテンツですね。こういったポイントを押さえて記事を書いていくと、ノートでおすすめされやすくなって、さらにやっぱりノートという媒体で発信している情報なので、AI も引用してくれやすくなるという流れになるんですよね。ただこれってノートに限ったことではなくて、これから2026年からね、新しい流れとしてやっぱりコンテンツ作りについては AI で量産するだけではなく、やはり人間としての情報ですね。人間しか書けないような、人間しか生み出せないような情報、これも含めていくということがポイントになると思います。それで今回ね、どんなことをしていくのかと言いますと、3ステップでいきたいと思います。3つのプロンプトを用意しております。まずステップ1として、体験の整理ですね。これは自分の棚卸しをして、素材を出すということですね。ステップ2は構成設計。これは記事の見出しです。記事のね、骨格となるものを作っていきましょうということです。そしてステップ3は本文の執筆。文章にして読みやすく伝えやすくすると、整えていくということですね。この3ステップでいくんですが、これからね、2026年から重要なポイントになってくるのが、このステップ1とステップ2ですね。この部分をしっかりしておかないと、いくら AI で書いたとしても、読まれる記事にはならないということです。では早速作業に入っていきたいと思います。こちらステップ1のね、プロンプトになります。ここでは体験の整理ということをしていきますね。棚卸しですね、先ほど言った。で、ここで入力してもらいたいところがあるんですが、ここだけです。今回入力、していただくのは。こちらの赤字部分ですね。この項目だけご自身で入力をしてください。まず、テーマ、そして次、うまくいったこと、ごめんなさい、やったことですね。で、その次、うまくいったこと、失敗迷ったこと、気づいたこと、自分だけが知っていること。ここに関して、ご自身の体験したことを絞り出して入力してもらうという形になります。今回はサンプルとしてこちらを私使います。
人前で話すのが苦手だったのに、社内プレゼンで褒められた話。よくありがちなテーマですよね。で、テーマとしてこれを選びました。やったこととしては、プレゼン前日に一人で30回声に出して練習した。うまくいったこととしては、本番で声が震えなかった。上司から落ち着いていたと言われた。失敗迷ったことは、スライドを作り込みすぎて練習時間がなくなりかけた。当日の朝まで直していた。気づいたこと。スライドの完成度より声に出して練習した回数の方が本番の緊張に効いた。これは緊張が和らいだということですよね。そして自分だけが知っていること。ここは特になしとしました。こんなような感じでね、簡単に入力してもらえば全然 OK です。あとは AI が何とかしてくれます。そこでここでね、押さえておきたいポイントで、このステップ1のプロンプトのキーポイントとなるのが、重要ルールというところなんですよね。これ何かというと、ここの1個上にあるね、自分だけが知っていること。ここに、特になしとか、空欄ですとか、入力が、なかったりした場合に、次のね、この3問を順番に聞き、私の答えを引き出してから整理に進むという指示をしています。これ何かというと、ここをね、特になしとか、あまり有益な情報がなかった場合に、AI がね、勝手に質問してくれるんですよ。91、92、93という感じで、この3つの質問をしてくれます。で、それに、プロンプトを使っているあなた自身が答えていくと。そうすることで、体験の整理をうまいことやってくれます。これね、びっくりするぐらい上手にやってくれます。では、この赤字部分だけね、入力しましたら、ステップ1のプロンプトを全部コピーして、AI に投げていきましょう。はい。このような形で、ダーっとね、プロンプトをコピーしたものを貼り付けます。しっかりね、この入力したところを確認してもらって、OK であれば、このままプロンプトを投げていきましょう。ちなみにですね、今回使っている AI も、クロードになります。さあ、こんな感じでね、プロンプトを投げると出力がされました。で、特になしですね。自分だけが知っていることのところ、特になしっていうことだったので、重要ルールに従って3つの質問を順番にお聞きしますという風でした。で、早速ね、この1つ目の質問。スライドを作り込みすぎて時間がなくなりかけたとき、その時頭の中で何を考えていましたかということで、私の答えとしては、このスライドが完璧じゃないと失敗する。で、答えました。そうすると、本番で声が震えなかった。あの瞬間、なぜうまくいったか。その時リアルタイムで気づいていましたかと。これね、次の質問が、されました。で、そこで、この時私としては気づいていませんでしたよと回答するという形です。さらに、クエスチョン3として、プレゼンの緊張対策について他の人の記事やアドバイスを見てそれは違うんだよなと思ったことはありますかということで、これに関しては深呼吸しろって言われることがありますよね。これ違うんじゃないかなと思ったので、答えました。そうすると、この質問の内容とか、そういったもろもろね、加味してくれて AI が自分だけ知っていること、これをね、言語化してくれます。ちょっと見ていきますと、スライドを完璧にすれば緊張しないと信じていた。でも実際に緊張を消したのはスライドではなく声に出した回数だった。しかもそれに当日まで気づいていなかったということですよね。で、注釈として深呼吸のようなその場の対処法が負に落ちないのも一致しています。あなたが体で証明したのは緊張前は本番前の反復で減る。本番中の呼吸では減らないということですと。こういう形でね、私が質問に答えたことを元にして言語化をね、しっかりしてくれてるんですよね。それで、あと出力として、この体験の核になる一文として、これも考えてくれてます。準備の方向が間違っていた。スライドではなく、口が覚えるまで練習することが緊張対策だったということなんですね。私のその質問に対する回答からこういう核となるね、一文を考えてくれてます。そしてさらに記事の中で最も価値が高い箇所として前日夜スライドを直しながらこれが完璧じゃないと失敗すると思っていたというくだり。ここね、核になるという感じですよね。ここなぜ価値が高いのかというと、読者の多くが同じ思い込みを持っているからなんです。スライドイコールプレゼンの成否という前提を自分の体験で静かに崩せる。この記事にしかない場面ですと。ここまでね、考えてくれるんですよね。で、こういった感じで私自身の体験を
うまーくね、整理してくれてます。では次のね、プロンプトに行く前に、ちょっとここ整理しておきましょう。先ほどね、体験を、整理してくれましたよね、AI が。で、ここ何が大事なのかっていうと、基本、これからね、AI 時代において読まれない記事っていうのは何かというと、こういったね、体験とか、先ほどね、こういう、この人にしか書けないとかね、失敗とか葛藤とかありましたよね。ここがない記事なんですよ。つまり、この結論だけが書いてあるとか、一般論ですよね。あとはもうどこか似たり寄ったり、競合がね、いろいろ書いているような、内容をね、真似ているような記事ですとか、こういった誰にでも書けそうな記事っていうのは AI が学習する上では役に立つんですよ。ただ AI が学習してその内容を AI の回答として皆さんの前に出すので、結局元記事はね、読まれないんですよ。ということが起こり始めています。ですので、先ほどのね、ステップ1のプロンプトを活用して、体験をね、しっかり整理して組み込むということを念頭に置いてね、記事を書いていけば、こう読まれる記事になっていくということなんですよね。で、これ、どういうことかっていうと、こういったね、その人個人にしかないような体験とかプロセスとか感情の揺れとか失敗とか葛藤とかね、こういうものが書いてある内容に盛り込まれている記事っていうのは、要約しづらいんですよ。要約しづらくて、一部分を、要約したとしても、引用としてね、プラスアルファで紹介してくれます。AI が。ここがね、ポイントになるんですよね。では、ステップ2のプロンプト参りましょう。はい、ステップ2のプロンプトは構成設計ですね。見出しを作っていきましょうということです。ここでポイントとなるのは、AI にね、ステップ1、先ほどのね、体験の整理、ここをしてもらった部分をさらに要約してくださいねと指示をしています。ここですね。こうすることで AI がもう一度ね、先ほどの体験の部分を参照して、もう一度ね、まとめ直してくれるので、AI がね、そこでもう一回学習してくれるんですよね。さらに、本文はまだ書きませんということで、ここで文章を書かせてしまうと、中途半端な状態になりやすいので、ここでは本文はまだ書かないと。見出しだけ作ってくださいというふうに、指示をしています。さらに、このルールとして、ここですね。冒頭の部分に関しては、冒頭の見出しに関しては、結論は言わず、結論ありきみたいなね、やっぱり Web コンテンツのルール、暗黙のルールみたいなのがあるんですけど、もう結論は言わずに、読者がこれは自分の話だと感じる場面描写から入りましょうということですよね。そして、最も重要なセクションについては、他の部分の 1.5 から2倍の文字数を配分してください。ボリュームを分厚くしてくださいねということですよね。さらに終盤の方では、この人にしか言えない結論ですね。私であればそのプレゼン練習して緊張ほぐれたよ、声が触れなかったよっていうことですよね。こういうこの人にしか言えない、記事を書いた人にしか言えない結論、これで締めてくださいと。で、さらにもう最終セクション、一番最後では、今日すぐできるアクションを提示してくださいと。ここがですからね、行動に移してもらうという場面で、読者にとってはね、非常に大事な部分ですよね。これも必ず忘れないように付け加えるというふうにしてあります。そして出力フォーマットとしては、見出しだけじゃなくて、その目的とか目安の文字数なんか書きつつ、あとこの内容ですね、書く内容。これも箇条書きで2、3項目出してくださいねとしておきつつ、ここです。ここに入れる体験。ですね。この見出しの中で入れる体験は何ですか？これもね、提示するようにしてあります。このね、ステップ2のプロンプトについては入力してもらうところはもう一切ないので、このままプロンプトの内容をチェックしてもらって、コピーをして貼り付けていきましょう。はい、それではこのように AI の方にプロンプトを貼り付けて、確認をしたら、このまま投げていきましょう。そうすると、このように構成設計が出てきます。これ見出しですよね。セクション1ということで、見出し。プレゼンの前日、私はスライドを直し続けていた。これが最初の見出しですね。ここで場面描写をしていると。前日夜完成しないスライドを前に焦っている場面描写をしてくださいと。こんな感じでね、指示がしてあります。あと、ここに入れる体験として、当日の朝まで直していたスライド完璧主義の思い込み。こういったね、自分でした体験のことを盛り込んでくださいねというふうに、指示がされています。このような感じでね、他のセクションもだだっと書いてありますね。それで、このセクション3のところ、本番声は震えなかった。ここは最重要セクションですよというふうに AI が
判断して指示をしてくれてますので、ここはね、分厚く書いてくれるという風になっていますよね。あとはここでね、ポイントになるのが、この内容をね、チェックしていくというところなんですよ。見出しのね、文言とかもそうなんですけれども、ここで書いてもらいたい内容ですね。ここも必ずチェックしつつ、あと、ここに入れる体験ですよね。体験をここに、こういう体験をこの見出しに入れるっていう。ここもね、ちゃんとチェックして確認しておくのがいいと思います。それで、方法としては、ここの AI が出してくれた見出し、これ全部コピーをして別のシートに貼り付けるんですよ。で、そこのシート上で、ここをいじっていくと。修正していくという感じです。ざっと見てね、修正がなければ、何もする必要はないんですが、ここちょっと修正したいなっていうところがあれば、別シートでやって、修正作業をやって、で、できたものをもう一回 AI に投げてください。そのまま修正したものを全部丸ごとコピーして投げる感じでいいです。そうすると、それを修正したものをベースに次のステップで作業をしてくれる。ここね、意外と大事なので、ここのチェックね、必ずするようにしてください。では、ステップ3に進む前に、この AI に選ばれる記事、これね、改めて確認しておきましょう。ですので、これはね、先ほども言いましたが、AI がね、要約しても価値が消えない記事なんですよ。AI が要約するんだけれども、その価値が消えない記事、これを書きましょうと。これが2026年からのコンテンツには必ず必要になってきます。で、この価値が消えない、その価値って何なのっていうと、その一例としては、成功の裏側の考え方。先ほどのね、プレゼンで言ったら、こういうことをしたらうまくいったよとか、で失敗したのはありましたよね。その当日の朝まで直していたとか、スライドが完璧だったらいいんじゃないかっていう思い込みがあったとかね。そういうようなことも、一例として挙げられますよね。で、あとは他者への独自の視点とか反論。何か意見を自分で言うと。何かの事象に対して自分の意見を言うときに、それは私自身の立場、私自身の考えに基づいた見解ですよと。で、そこから反論するという、このね、独自の視点反論。これも大事になってきます。つまり、もう、このね、今までの体験、経験に基づいた思考。これって AI に絶対にできないことなので、これを記事に盛り込んでいくということが非常に大事になってきます。それでは、ステップ3、最後ですね。これ本文の執筆になります。ここは、ステップ1、ステップ2の確認を、まず AI 自身にしてもらうと。ここでね、AI 自身が整理をするという形になりますね。執筆のルールについては、これまでね、私のチャンネルで紹介したプロンプトとさほど変わってはいないので、ここら辺もね、確認しながらカスタマイズして使っていただけるといいかなと思います。あと、ここで追加しているのは、煽りとか古代表現は絶対使わないでねというルールを設けています。そして、事実と意見を分けてくださいねと。やったことと感じたこと、これを分けてくださいねとしてあります。人間がね、書こうとすると、この事実と意見、やったことと感じたことがね、ごちゃごちゃになるんですよ。で、ごちゃごちゃになると、すごく読みづらくなりますので、ここはしっかり分けてくださいねというふうにルールを設けています。あとは AI 自身が書いたものを品質をチェックしてくださいと。品質をチェックした後に出力をしてくださいねというふうにしてあります。それでこちらのプロンプト、これもね入力するところはありませんので、確認して、問題なければそのまま全部コピーして貼り付けていきましょう。はい。こんな感じでね、クロードの方に貼り付けましたら、プロンプトを投げていきます。はい。このような感じでね、本文出してくれました。プレゼンの前日、私はスライドを直し続けていたということで、このね、冒頭の段落では場面描写がしっかりされています。もともと人前で話すのは苦手でした。学生の頃から発表のたびに声が震え、頭が真っ白になる経験を繰り返してきました。だからこそ、このスライドが完璧じゃないと失敗するという考えが頭から離れませんでした。気がつけば日付が変わっていましたとかね。こう場面描写うまいですよね。これ AI が勝手にやってくれてます。それで次の段落で、練習だけはそれでもやりましたよということで、ここがね、ポイントとなってきますよね。実際こういう練習をしましたよ、なんていう事実をね、述べています。そして、ここが核となるところですね。本番、声は震えなかったということで、
本番どうなったのっていうことがね、だだーっと書いてあって、で、ここはね、文章量が増えていると。1.5 から2倍にしてあるということですよね。それで、ここの中で、ある種の答えを自分なりに導き出しているという感じになっています。そして先ほどのね、ところから、スライドは緊張を消してくれないということで、最初に思っていた、スライド完璧だったらいいでしょうみたいなね、それが解決策でしょうって思ってたことが実は違うんですよとか、あと深呼吸の話とかも出てきたりしています。そして、この自分のね、成功体験から口に覚えさせると頭が開くということで、練習したらこういうことが起きましたよっていうことですね。言葉の自動化とも呼ぶべき感覚でした。これ、クロードね、こういうのよく出してくれるんですよ。ちょっと造語っぽいようなことをね、出してくれるんですけれども、こういうのって意外とね、読者さんのね、頭に引っかかるというか、記憶のね、片隅に残ったりもしますので、これをね、自然と作ってくれるので、かなりやっぱクロード優秀だな、というふうにいつもながら思っています。そして最後ね、今日からできる3つのことということで、3つね、上げてくれてます。スライドの完成は本番2日前に切り上げる。前日に通しで最低10回声に出して練習する。詰まった箇所だけ追加で繰り返すということですね。で、これは私が最初に記載したプロンプト1で記載した体験ベースのことですとか、質疑応答、AI との質疑応答で導き出された答え。これをベースにして、今日からできる3つのことということで提案してくれてますよね。そして、品質チェックということで、AI が先ほどの本文を出力する前に自分自身でチェックしてくれましたので、そのね、チェックの内容がダーッと出てきてます。あとは、この内容を確認をして、修正するとこは修正したりして、問題なければそのままコピーして、ノートにその下書きの部分に貼り付けたりとか、ブログであればワールドプレスにそのまま貼り付けて、で、そこの上で編集をして公開するという、作業になります。それで、今回紹介したね、プロンプト、ステップ1から3のプロンプトについては、全部いつものように動画の概要欄に貼ってありますので、ぜひね、カスタマイズしてご活用ください。それで、もう一つね、お伝えしたいのが、この体験をベースにするってステップ1でありましたよね。今回はステップ1で、体験の整理をして、2で見出しを作って、3で執筆をしたという3ステップだったんですが、このね、体験を記事にする。この体験の部分ってなかなか棚卸ししづらいなっていう方も多く見えると思います。ある程度自分の中で分かっていて、テーマだけバーっと書いたりね、こういうことが良かった、ああいうことがダメだったということをスムーズに書ける場合はいいんですけど、それが書けなかったり、あと、本当は自分が気づいてないような価値って必ずあるんですよ。これあるんです。で、これを見つける方法、これについて、実はメンバーシップの方でね、やり方を紹介してるんですね。それで何をするのかっていうと、AI に質疑応答ってありましたよね。あの部分をもっともっと細かくして AI にインタビューさせるんですよ。そうすることで、あなたの本当にね、眠っている価値とか気づいていない強み、全く見も気もしなかったいいところっていうのをどんどん掘り出してくれるので、これをね、メンバーシップの方ではやり方をね、このステップ1から5まで通してね、記事の完成まで通しで解説していきます。そして先ほどのね、その AI にインタビューさせて作ったこのノートの記事がこちらになるんですね。これ私自身の体験を質疑応答で引き出してもらって書いた記事なんですが、これ2000文字ぐらいの簡単な記事になります。で、こちらも、概要欄に貼っておきますので、これどんなものかなって試しにふむふむと読んでいただいて、ちょっとやってみたいなと思ったら、ぜひね、メンバーシップの方にご参加ください。それで私のチャンネルでは、この今ね、メンバーシップの動画30本以上になってるんですが、これ、メンバーシップにご参加いただけますと、すべて過去の動画見放題になります。さらに、毎週ね、1本ずつ新しいメンバーシップ限定の動画も配信しておりますので、ぜひね、こちらもご参加いただけると大変嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。さようなら。